ん？などが吹き込まれませんようドアから離れてお立ちください。車内事故防止にご理解ご協力をお願いいたします。
にはお近くのつり革、手すりにおつかまりください。車内事故防止にご理解ご協力をお願いいたします。だってブドウジュース売り切れって書いてあるんだもん。なんでジンジャーエールコーラにしよっかすかってコーラがいいな。それでいこう。見せるよ。俺はあんまり見せないもん。それさ、普通に見せるじゃん。そう。俺基本見せないから。知らませない。じゃあその代わりだって自分で見て。はい、料理です。ベッドだけの。鎌倉高校前です。お出口は左側です。開くドアにお気をつけください。